お邪魔します。どうぞ。はい、やってる。じゃあ利用するよ。どうぞ。どこでもそうなんです、うん、もうあの猫と出て。そうだ、あ、これはじゃあついでみたいに言うのもなんだけど、お線香あげよう。ありがとう。ありがとうございます。座ってもいいし。あ、その下にすごいのいる。え、猫、うん、どこ。でちょっと味がすぎるよね、はい、これはね、変わんないよね。そう、なんともこれだ。行っちゃった。ドスドスドス、すごい。で、帰ってつまんなくてね、あら、かわいいミーミーを持ってきてくれとか言って、落ちてないかなっていうか、落ちてないんだよ、本当に最近。ああ、そうなんだ。コロナ前が来たのが最後か。そうだね、もう相当前だよ。いやー、懐かしいな、妙に懐かしいな、人ん家なのに。でもよく通っていたわけ。いやー、よく通った。なんか何、どういう感じのものを持って行かれるのかなと思って。あ、本ですね。で、何冊とか。何冊っていうの。だからこれなんかあれなんだよね。はい、あのアフリカ的のね、思考版とか。ああ、素晴らしいじゃないですか。なんかこれとか、うん、これもまあうちにあってもしょうがないなっていうのが、そう、思考の黒板って全部入ってるやつ。へえ、見たことない。ないかもしれない。あ、これすごい。これ見たことないよ。これは1から15って書いてる。へえ。そんなのもなかなか面白い。いや、それは大変な。じゃあこう持ってっちゃって大丈夫ですか。でも大丈夫だし、いいお達さ。誰かのものになる。じゃあそれでもう一件落着だと思います。はい。いやいや、これね。これはぜひ。藤田誠。セクシー、これはあの娘のさわちゃんが勝手に貼ったものですが、どかさなかったんだから。いや、つまり見学する人用にそのままになっている場所ですね。それにしてもね、あ、国定忠治か。国定忠治でございます。なんでこっち来るんだ。大親分じゃなかったっていう説もあります。その辺はなんかもうすでになんか紐がかけられていますが、ああ、これはあの辺りの、ご本人がいる時にはこうじっと見たりできなかったから、部屋が博物館みたいになってるね。そういうことだよね、もう。